高野大橋は、大阪府大阪市平野区の大和川に架かる橋。高野大橋1704年に行われた大和川の付け替えに際して、新稼働となる分断箇所への架橋は、紀州街道の大和橋のみであった。川幅が100軒ほどある大和川新稼働への架橋お及び橋の保全は容易なことではなく、大和橋は後の10年に一度のペースで大改修が必要となるありさまであった。 中高の街道の分断箇所に当橋が架橋されたのは明治初期であるが、それでも比較的早くに架けられた橋の一つである。地元住民の出資及び広範囲で行われた寄付によって建設費が賄われた。当初はこの橋には定まった名前がなく、高の大橋と呼ばれるようになったのは大正時代以降とされる。現在の橋は1954年に架け替えられた。 森口平野線の整備ともない、旧街道筋から約200メートルほど、下流側に移設された。当初は大阪府の管理で、その後大阪市に移管されている。途中、国道309号の一部に指定されていたが、約200メートルほど下流に、売り輪両端が仮設されたことにより現在は、国道指定から外れ、不動住吉八尾線の一部となっている。 1968年に拡幅されている。南岸西側の欄干に橋の歴史に関する説明文と現在の橋が仮設されたばかりの時の航空写真が掲げられている。ありがとうございます。